はい、どうも、ロベルト・ガビシャンです。今日はここフィリピンでなんと白いゴキブリが発見されたというニュースです。現在全世界の昆虫学会がこの話題で持ちきりです。当番組ではどこよりも早く白いゴキブリの姿をお送りいたします。その白いゴキブリが目撃されたのはタボアン地区にあるタボアンパブリックマーケット。この市場は150もの様々な店舗が軒を連ねるフィリピン市民の台所である。我々はまずその白いゴキブリを発見したビコンさんに話を聞くことに。白いゴキブリを初めて見たときはどんなでした？驚いたよ。ゴキブリってさ、普通茶色だろ。でも俺が見たのは全身真っ白なんだ。本当だぜ。すごい。まだここにいますかね？むちゃむちゃいるよ。目立つからすぐ見つかるよ。その白いゴキブリを捕まえるため我々が用意したのはゴキブリホイホイ。日本が世界に誇る害虫駆除システムである。我々はビコンと共にその白いゴキブリを目撃したというポイントに向かった。まずはここ肉屋だな。ここで2回ぐらい見たんだよ。ここだよ、ここ、ここに仕掛けだ、間違いないね。次にビコンが選んだポイントはフラワーショップ。ここでも3回ぐらい見たから期待していいよ。続いてゴキブリの定番スポットレストランでは一番発見率の高い炊飯器の下に設置。さらに蒸した米がよく落ちているおにぎりショップにも仕掛け、万全の体制で迎えた翌日。まずは一番初めに仕掛けた肉屋のゴキブリホイホイをチェックしてみる。いやー、さすが肉屋のゴキブリだよ。他とは違うね。白いのはいないけど、どいつもこいつも元気いっぱいだな。続いてはレストランをチェック。ほらほらほら、俺のやつだね。そうやね、もう2回目やんけこれ。確かにリコンの予想通り大量のゴキブリを捕獲したが、ここにも白いゴキブリはいなかった。次は2回目撃しているおにぎりショップをチェック。なんか違うものがかかってるよ。ここはちょっと期待外れだな。なんだよ、ゴキブリ2匹と特化してるの。それにしてもこのゴキブリホイホイってのはすごいな。さらにフラワーショップでも。あら、これすごいじゃない、本当に取れるのね。なんなのこれ、どこで売ってるのよ。なあ、これすごいだろ、ゴキブリホイホイって言うんだぜ。じゃあなんでさ、こうやって取っちゃえば何回も使えるじゃない。便利なもんがあるもんね。結局白いゴキブリは取れませんでしたね。まあまあ今回は取れなかったけど、あのゴキブリホイホイがあれば大丈夫だろう。なるほど、では来週に期待しましょう。何やハマタはどうだい。ハマタですけど、これは今流す必要あったんでしょうか。でもガビシャの言う通り、また来週探すと言ってるんだからいいじゃないか。じゃあ来週取れた時にガビさんのやつを出せばいいんじゃないですか。違う VTR もあったわけでしょ。うわ、頭が硬いな。硬いな。すいません、本当にね。ま、気を取り直して次の VTR を見て。え、俺のコメントはなしか。松本、冗談だよ。松本はどう思ったんだよ。いや、もう今更もういいですよ。もう白いゴキブリの話ももうね、まあ、ね、いろいろ間にいろいろありましたからね。松本、日本ではああやってどうやって対処するんだよ。ああやってどうやってって。いや、ゴキブリホイホイも使ってる家は結構あるんじゃない。いや、あるでしょ、ね、それ以外にはあるのかい。それ以外なんでしょう。ああなんかあのこういうスプレータイプのやつがありますね。ほう、なるほど、うん、じゃあやってみて。うん、ですからこうガーッと来た時に、いつまで待たせるんだ。すぐやったよ。いや、すぐやったよ。ものすごい早かったね今、うん、今日素直やな思ったもん俺。じゃあ僕がスプレーをかけるから松本はゴキブリをやってくれるか。いや、それはもういいんじゃない。いつまで待たせるんだ。それが言いたかった、言いたかった。一旦 CM です。